お中井さん、シュート練習ですか？これシュート練習。珍しいやつですね。これは横浜 FC の時、レジェンドのカズさんが試練でよくやってたシュート練習。どういうもんなんですか？これ、まあシンプルにパス出してもらって、左右にキーパーがいればキーパーいて、蹴り分ける。ダイレクトのシュートの技術。はい。試合の場面でこういうシーン結構あるんで。ゴール前の。そう。確実に決めるために、キーパーをよく見て、一瞬で判断して、どっちに蹴るか判断するトレーニングでもあるし、ボール今6個あるんだけど、あれをずっと往復して、どんどん心拍数上がってくるから、そのきつい状態、試合中と一緒、きつい状態でも蹴り分けれる。適当にバーって疲れて体反ったりしないで、その疲れてる状況でもきっちり枠に入れて決め切る。実践の再現みたいな感じなんですね。そう。やっぱ6球しかないんで、チャンスはそんなないから、そういった絶対決め切らなきゃいけないっていうメンタル的なトレーニングもなるし。ああ、なるほど。じゃあます。はい。